ソームインフェルノ、ブーッ、けアスカさん、ふっふっ、ピシピシピシドーン、あっ、ピシッ、キャーン、えっけー、えっけー、えっはぁ、ピシュドーン、ピシッ、バンバンバン、うわうわアスカさん、アスカさん、これにダイノガッツを集めて敵を、みんなダイノガッツを、何が出るかはわからないが、私たちの力を一つに、はあ、ピシーブーピキーンピキーンピシーピシーピシーピキーンピキーンピシーブーピシーピシーブーピシーブーどーででーん。あ、あ、りょうちゃん。あとは頼むぞ。頑張ってね。私たちの分まで。うん、今剣飛び出したことにして、でーん、はっ、ふん、はぁ、はっ、ぐやったー、うん、これぞ最強の戦士、うん、パワー最大マックスパワー、そうだ、名前は暴れマックスに決定、テレレテレレテテテーンテテテテーン、ピシピシ、すごい、夢みたいな力だ、あ、なんだ今のは、レッドが、待ちなさい、返してもらうわ。みんな、アスカさん、やりました。あ、ティラノ、やつは外の空気が吸えたティラ、アナザースの匂いがなんだか懐かしいプラ、ユキトさんありがとうございますケラ、礼ならアスカとリョウガに言え、あ、それよりバキケロとディメノコに、シュッシュッドゥーン、ごめんね、こんなに時間かかっちゃって、本当にごめんね、あっしたちこそ心の隙をつかれて、わしは青いドアホーやディメ、自分を責めるな、お前たちが悪いんじゃない、
そうだよ。お前たちの信頼を裏切ったのは、俺たちの方だから。だけど、もう、ずっと一緒だよ。勝手に4人と足たちの力で、エボリアンも暴れキラーも、絶対やっつけるバキ。こら、私たちを忘れるな。そうティラ、スケさんもエミポンも頼もしい仲間だティラ。マイちゃんだっているプラ。じゃあ7人と私たち仲間で敵をやっつけましょうケラ。仲間。うん。ああ、あ、アスカ、お前は悪魔になったのか。あ、アスカどういったとだ。何すんだリジ。ああ、もうなんで強くなるのよアバレンジャー。超生意気、超ムカつく。ねえ、ミコ様。ふ、まあいい。奴らが強くなればなるほど、ゲームが盛り上がる。あ、そっか。ただの強がりにしか聞こえないんだな。でし、お、おお。な、なんなんだな。発信するのだ。あの魔のガリス二世が、暴走連結生命体、バルギゲニアを乗せてな。暴走連結、春巻きマニラ？バルギゲニアだ。ここ一ヶ月の苦労が、今、実を結ぶ。リジェ、嘆きっすを。やだ。え、なんでボーファのためになんか。なんでってなんで。やれよ。え？どれほどのもんか、見てやるぜ。巫女様が言うなら、もプシプシプッ、プッシュ、ボーン、プッシュ、ゴゴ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 、ボーン。ああ、あの魔のガリス。せっかく平和が戻ったのに、行き着く暇もなく、あの魔のガリス二世が、一体どうなるティラ。エンディングの後を刮目して待つティラ。ドゥイーン、テッテッテッテ、アバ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 レンジャー、夢へと頑張れソルジャー、アバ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 レンジャー、僕らの正義はただ一つ、ダイガッツ！トゥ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 ーン。もしも僕たちが、必要な時は、どこへでも呼んでくれ。愛を守る。それだけのために、飛び出そう元気出して。すべての力、合わせた時に、見たこともないエナジー、この世界変える。合体合体、アバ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 レンジャー、一つになって明日へ、アバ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 レンジャー、怖いものなしの向こう見ず、ダイブガス、トゥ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 ーン。爆流戦隊アバレンジャー。今日で終わりよ、アスカ。裏切りの報いを受けるがいい。はっ！ピピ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 ピ。ブーッ、ティシュティシュ。ドーン！ドカンドカーン！あっ、あっ、あっ、うわあいつなら戦い方を分かってる。うん、行きましょう！待って、なんか変！ブーン！あ、なんだありゃ。あ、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 
ピシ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 。パワーアップすると無口。ででーん。よろしくお願いします。前田でした。